運転していたその時、突然一匹の白い犬が車の前に現れました。最初はただ甘えているだけだと思いました。でもその子は何度も森の方を見ながらついてきてと必死に伝えていたのです。不思議に思いながら犬の後を追ってみると、草むらの奥には信じられない光景が待っていました。なんとそこには母犬が必死に守っていた小さな命がありました。どれだけ不安だったのか、母犬の目はずっと子犬たちだけを見つめていました。この寒い場所にこのまま残すことはできませんでした。子犬たちを優しく包み保護することにしました。安心したのか、母犬も自分から車に乗ってくれました。暖かい車の中でやっと緊張が解けたようです。そして今では暖かい家の中で安心して眠る家族、勇気を出した母犬と小さな命たちに幸せを願って温かい一言をお願いします。